市、岐阜、三重のキャンパーさん必見。コスパ最強で上質な焚き木屋さん紹介。みんな、どこで焚き木買ってる？ジャンプゾーン、ショップ、ホームセンター。僕ら木材屋さんで買ってるよ。しかもここ24時間営業の無人販売所。針葉樹、広葉樹。支払いは現金、ペイペイも対応。愛知県名古屋市港区にある昭和木材さん。